どうもはじめまして、ホームランズと言います。よろしくお願いします。ちょっとですね、興奮しすぎちゃって、ちょっとこのマイクにディープキスしちゃってすいません。ココベリさん20周年おめでとうございます。僕らもですね、18年、ホームランズとして活動させていただいてるんですけれども、ココベリさんに追いつけ、追い越せという形でですね、これからも頑張っていきたいと思っておりますので、よろしくお願いします。イエーイ！そうですね、ココベリとはいつも我々もね、3年ぶりに、出演させていただくんですけども、また、ちょくちょく出させていただけたらなと思いますので、引き続きよろしくお願いします。はい、じゃあ次の曲は、エモショナという曲です。
次の曲は新曲です。ちょっとね、我々ホームランズという名前もあってね、野球のちょっと感じでやってるんですけれども、ここでちょっと野球クイズを出したいと思います。分かった人は素晴らしい。ですね、この間安倍晋之助監督が、暴行でですね、巨人の監督を辞めることになりました。そんな折ですね、元中日のメジャー帰りの小笠原慎之介投手がですね、ジャイアンツに入団するということが発表されましたが、その小笠原慎之介さんのあだ名は何でしょう？はい、正解はですね、うなガッツ。安倍晋之助さんがですね、うなぎ犬に似てて、で小笠原ガッツというふうな感じの組み合わせでうなガッツと言われているということです。じゃあアウト聞いてください。
やります最高テラピー最高テラピーアフリカアフリカ一人じゃ何にもできない一人じゃ音楽できない
申し訳ないからずっと叩いてもらうのね。で僕らも早くやりたいしね。今日は本当にありがとうございます。またね、皆さん今日本当に素晴らしいバンドばかりで本当に一日楽しく、過ごせました。また皆さんとやれる日を、心から楽しみにします。あと、こんな、最高な日に、見に来てくれたお客様皆様どうもありがとうございます。また、そうですね、今日出てきた、バンドの皆さん、あとココペリの皆さん、どうも、これからもね末永くよろしくお願いします。それで、またごひいきにしていただければありがたいと思いますので、何卒よろしくお願いします。もう一曲だけ、お付き合いください。スターライト。残された